関西電力と修繕サービスなどを行うホームサーブは会見を開き、住宅の電気設備を定額で修理するサービスの受付を明日から関西で始めると発表しました。料金は月額590円からで、コンセントやブレーカー、電気配線などのトラブルのほか、築年数を問わず経年劣化によるトラブルにも対応し、修理を提供するということです。受付は電話で完了し、地域のプロが対応するということです。関西電力に頼っていただけるというふうな雰囲気づくり、仕組みづくりに貢献していきたいなと思っています。金銭的なご不安だったりとか、急遽の時に誰に頼っていいか分かんないということのストレスが少しでも減って、楽しい社会を実現できるとすごくいいなというふうに考えています。